スコティッシュプレミアシップでセルティックの古橋亨梧が得点ランキングトップに立つ活躍を見せています。2023年2月末時点でリーグ戦24試合で19ゴール。2022年のカタールワールドカップでは日本代表入りが有力と見られながら落選するという風雲もありましたが、4年後に向けての挑戦は始まっています。イングランドプレミアリーグやドイツブンデスリーガへの移籍も噂されるようになった古橋のプレーは何がすごいのでしょうか。そこで今回は古橋が見せた驚愕プレー15選を紹介したいと思います。2021年4月にヴィッセル神戸からセルティックに移籍した古橋が強烈なインパクトを残したのはホームデビュー戦でした。2021年8月8日のダンディ FC 戦、センターフォワードで先発した古橋はいきなりハットトリックの活躍を見せたのです。前半20分、右からのクロスをニアポストに飛び込んで右足で合わせてスコットランドでのリーグ戦初ゴール。前半25分には左からのクロスにニアに行くと見せかけながらフォアでディフェンダーの背後を取り2点目を決めました。古橋らしさが詰まっていたのは後半22分の3点目。味方のスルーパスに抜け出しゴールキーパーの寸前で右足でボールをすくうようにシュートしてハットトリックを達成しました。この場面、味方のパスを古橋は足元で受けるイメージで動き出していますが、味方は相手ディフェンダーの間、いわゆる門を通すパスを出しました。パスはすごくうまかったのですが、古橋はボールに反応して内側へ加速、最後はゴールキーパーに当たらないようにシュートを浮かせる冷静さもありました。このようなディフェンスラインの裏へ抜け出すタイミングとスピードが抜群で、シュートテクニックもあるのが古橋が海外でも得点を量産できている理由です。余談ですが、海外だと実況の人が古橋のことを強豪ではなく強豪と発音していますが、個人的に結構好きです。古橋が海外へ羽ばたくきっかけになったヴィッセル神戸でのプレーを振り返ります。イニエスタのアシストで点を取りまくっていた時期です。2021年6月23日の横浜 FC 戦、前半31分にイニエスタの浮き球のスルーパスでディフェンスラインの背後へ抜け出しトラップして落ち着いてゴールを決めました。簡単そうに見えますが、古橋がタイミングを伺い、イニエスタがここしかないポイントでパスを供給、ものすごく難易度が高いプレーです。この試合で古橋はハットトリックを達成しました。イニエスタとコンビを組めるまでになった古橋でしたが、苦労して掴んだポジションでした。古橋は大阪の興國高校から中央大学へ進み、大学卒業後に進むプロクラブがなかなか決まらずにいました。なんとか J2 の岐阜 FC と契約して2017年に加入。2018年の途中で活躍が神戸の目に留まり、 J1 への移籍を果たしました。そこでバルセロナでプレーしていたイニエスタやビジャとプレーできたのですから夢があります。イニエスタとのコンビでは驚くようなパスが出てくることばかりでした。衝撃的だったのは2019年8月23日サガン鳥栖戦でのワンシーンです。前半22分、自陣で浮き球のパスを受けたイニエスタはワンタッチで田中純也へ。田中が頭でまた浮き球をイニエスタに返すと、トラップすることなくダイレクトボレーで50から60メートル先の右サイドにいた古橋へロングパス。スタジアムがどよめきました。古橋は落ち着いて田中の上がりを待ちゴールをアシスト。この何気ないパスですが、実況は田中が利き足の左足でワンタッチでシュートを打てる場所にぴったりとパスを出すあたり、古橋の気遣いがありましたねと、田中の綺麗すぎるゴールにつながるナイスなパスだったと説明。解説のミスターレッズこと福田正博さんはその前のイニエスタのパスに言及。ちょっと度肝抜かれましたねと、ただただ驚くばかりでした。確かにこんなパスを出されたら古橋のナイスアシストが霞んでしまいます。次に古橋が守備でも献身的という場面を紹介します。しかも今イングランドプレミアリーグで大活躍中の三笘薫を止めたシーンです。2021年3月17日の川崎フロンターレ戦、後半に神戸はカウンターを受けて川崎の三笘に抜け出されます。元日本代表サイドバックの酒井豪徳が必死に追いかけますが、三笘のスピードに追いつけません。三笘が左足でシュートに入った瞬間、猛烈なスピードでスライディングで身を投げ出したのが古橋でした。約50メートルをダッシュして身を挺して三笘のシュートをブロック、失点を防ぎました。神戸時代には午前10時の練習開始の2時間前にはクラブハウスに到着して、風呂に入り30分のジョギングをして完璧な状態で日々の練習に臨んでいる古橋。そうやって準備を大事にする姿勢が紙一重の守備にもつながっているんだなと感じさせられるプレーですね。心を整えるルーティーンということでしょうか。古橋がセルティックにタイトルをもたらす活躍を見せたのがリーグカップ決勝でした。それは2021年12月19日のハイバーニアン戦。1点を追う後半7分にペナルティーエリア左でボールを受けた古橋が左足でニアサイドを射抜いて同点。さらに後半27分、フリーキックからディフェンスの背後へ抜け出し、右後方から来たパスのバウンドに合わせて右足でワンタッチのループシュート。相手ゴールキーパーも見送るしかない鮮やかな決勝ゴールでした。実況も清子アンドアゲインと叫ぶほどのプレーを披露。完璧にセルティックサポーターの心をわしづかみにしました。セルティックに何度もタイトルをもたらしたレジェンドといえば中村俊輔。チャンピオンズリーグでマンチェスターユナイテッド戦で決めたフリーキックは伝説となっています。古橋はセルティック移籍が決まり、人づてで中村にアドバイスを求めたそうです。その時に中村は
ことあるごとにスコットランドのメディアは俺と比較するだろう。でもそれは気にするな。とにかくスコットランドでプレーすることを楽しむんだとアドバイス。シュンさんかっこよすぎます。個人的に 2021-22 シーズンの古橋のベストゴールだと思うのがこの得点です。2022年5月14日のマザーウェル戦、前半21分に先制点を決めた古橋は、さらに前半44分、味方の浮き球のスルーパスに反応してディフェンスラインの裏へ動き出すと、右後方からのボールをそのまま右足でボレーシュート、ゴール左に突き刺した。これぞ古橋という動き出しとシュートテクニックです。この日がシーズン最終節で、優勝したセルティックで古橋もトロフィーを掲げました。セルティック1年目は怪我で欠場した時期もありながら、公式戦33試合で20ゴール。スコットランドに渡る前に相棒だったイニエスタは古橋の活躍をこのように予言していました。彼はいい感じでヨーロッパでステップアップできる選手だと思うよ。いくつかいい特徴があるし、欧州でいいプレーができると確信している。でも僕にとっては面白くない状況になるかもしれない。強豪は僕らにたくさんのゴールを決めてくれるから、僕らの状況は難しくなるけど、彼のことを考えると嬉しいよ。イニエスタ様、見る目がありますね。イニエスタほどの選手にこのように言ってもらえると、全く関係ない自分も嬉しくなります。ここで一つ驚愕のプレーを紹介します。2021年10月30日のリビングストン戦、後半途中から出場した古橋は試合終了間際に相手ゴール前で絡まれます。急に古橋が倒れ込みました。何が起きたのかとリプレイが流れると、相手の6番の選手が思い切り古橋の後頭部に張り手をかましています。もちろん6番はレッドカードで退場。直前に古橋が6番を両手で押したため、6番が手を振ったようですが、ここまであからさまに殴るのは珍しいです。2022-23 シーズンに入って古橋は勢いを増します。今季初ゴールは2022年8月6日のロスカウンティ戦、後半3分ペナルティーエリア内で左からの横パスを右足でしっかりとミートしてゴールに蹴り込みました。しかし得点後のゴールパフォーマンスで、両足で芝の上を滑るやつをやろうとしたところ、膝が芝に刺さって前のめりに転倒。古橋は苦笑いでしたが、これ地味に膝を痛めるやつなので気をつけてほしいです。続く2022年8月14日のキルマノック戦では、我らが大前マンこと前田大然のアシストでゴールを決めました。後半7分左へ抜け出した前田の折り返しを古橋は右足インサイドでしっかりと合わせてゴールに流し込みます。前田は2021年12月に横浜 F ・マリノスからセルティックへのレンタル移籍が発表され、今季から完全移籍で古橋と一緒にセルティックにて大暴れ。その風貌からスコットランドではドラゴンボールのクリリンに似ていると人気で、前田は足の速いクリリンと呼ばれているそうです。可愛いです。古橋のゴールは止まりません。続く2022年8月21日のハーツ戦でも前田のアシストから得点しました。後半13分、右からの前田の高速クロスを右足のボレーで合わせて先制ゴール。3試合連続の先制ゴールでした。ちなみに古橋の京吾という漢字は本名ではなく、本名は京吾です。中央大からなかなかプロ入りが決まらず悩んでいた時期に、占い師から改名を勧められたと言います。国構えは四方が囲まれていますが、京吾の京は箱構えで右側が空いています。これだと王が逃げてしまうという理由で、勝負ごとのプロで使う名前は京吾にしたそうです。豆知識でした。8月6日から3試合連続でゴールを決めましたが、3試合で古橋は止まりません。2022年8月28日のダンディユナイテッド戦、前半15分カウンターから左クロスを受けるとトラップして冷静にゴールキーパーの位置を見てゴール左隅へ、4試合連続ゴールを決めました。見事だったのは前半40分、味方が相手ボールをついて転がってきたボールをダイレクトシュート、ペナルティーアーク付近からカーブをかけたボールがゴール右上に突き刺さりました。この鮮やかなゴールはどこかで見た覚えがありました。そう、その試合とは2018年10月20日の川崎フロンターレ対ヴィッセル神戸の試合です。前半28分に古橋がポドルスキから中央でパスを受けると、反転しながら右足を一閃、カーブをかけて右から巻いてゴールに吸い込まれる美しいゴールでした。歓喜の輪の中で三田寛隆がやばいと言っています。この頃の古橋は黒髪の短髪で今とは雰囲気が違います。その後に伸ばして金髪にするようになり、神戸時代には絶対人には負けない〇〇という質問に対して古橋は髪のスラスラどっすかねと答えています。ワンタッチと振り向きざまで少し違いはありますが、どちらもカーブでコースを狙ったうまいシュートでした。もう一度ダンディユナイテッド戦に戻ります。2得点を決めた古橋はさらに追加点を狙いました。アディショナルタイムの前半47分、左からのクロスをファーサイドで味方が折り返したボールを中で古橋が押し込みました。今季初のハットトリックを達成。この場面に古橋らしさが現れています。ファーサイドでクロスが上がった時には古橋はオフサイドポジションにいました。ボールの軌道を見てすぐに動き直します。
味方が完全に抜け出し、オフサイドをアピールした敵は棒立ち状態。ボールより前にゴールキーパー1人しかおらず、ルール的にはボールがオフサイドラインになるので、古橋はラインを見ながら折り返しを待ってゴールを決めました。細やかな動き直しとオフサイドラインを正確に判断できるのは古橋の良さです。ハットトリックで4試合連続ゴールを締めくくり、8月の月間 MVP にも輝きました。もう一つ鮮やかだったのは2022年12月24日のセントジョンストン戦です。前半18分、左サイドからの低く速いクロスにニアポストへ飛び込むと、左足のヒールに当てて角度を変えてゴールへ。相手ディフェンダーの前へ入るタイミングも完璧ですし、うますぎます。決められた後にゴールキーパーが、やられたという感じで後ろにバタンと倒れるのが何とも言えません。古橋はこうしたワンタッチシュートが非常にうまく、この技術は大阪の興國高校時代に磨かれました。興國は全国選手権の初出場は2019年ので、近年力をつけてきている学校ですが、古橋の在学中からテクニックを重視した育成方法は変わらないです。関西のバルセロナと呼ばれるように足元の技術を大事にしています。同じ高校で古橋の同学年には日本代表の南野匠がいましたが、南野はセレッソ大阪のユースに所属。部活の古橋とはそこまで接点がなかったそうで、お互いプロになって日本代表で再会。エリートの南野に対し這い上がって日本代表にたどり着いた古橋。今までで最も興奮した瞬間として、日本代表に選ばれた時と語っています。古橋は今季のリーグカップ決勝でも大活躍しました。しかも相手はレンジャーズ。オールドファームと呼ばれ、スコットランドで最も熱いダービーマッチです。2023年2月26日の決勝、前半44分、左サイドからのクロスを前田が空振り気味にかすってボールの勢いが変わり、中央で古橋が押し込んで先制。後半11分には左から旗手レオがクロス。中へ走り込んだ古橋は右腕で相手をブロックして倒れ込みながらも左足で合わせて追加点を決めました。2得点を全て日本人選手で生み出す最高の形での優勝です。古橋は今季2月末までの公式戦35試合で24ゴールを決めています。これだけゴールを量産しているとプレミアリーグへの移籍も噂されます。ただチャンピオンズリーグでは6試合でノーゴール。2022年11月に1対5と大敗したレアル・マドリード戦では12回しかボールに触ることができず、後半17分に交代しました。スコットランドの守備がやや緩い面もあるため、プレミアリーグですぐに通用するかというと微妙なところです。古橋は以前からスペインリーグを目指してスペイン語の勉強もしていますし、プレースタイル的にもスペインの方が合うかもしれません。いずれにしても次へのステップアップの時期が近づいています。いかがだったでしょうか。カタールワールドカップでは日本代表入りを逃した古橋ですが、これだけゴールを決めて結果を残していればまた代表にも選ばれるでしょう。その動き出しのうまさでスコットランドの次はどこのリーグで力を発揮するのかも注目です。今後どのように活躍していくのか楽しみですね。それではまた。